皆さんこんばんは、MK です。スーパーマリオオデッセイパート16やっていきましょう。今回も引き続き雪の国進めていくんですが、マリオさん鼻の上にペンギンが止まっていますよ。なんでさっきから気づいていないんでしょうか。はい、ジャンプしてバイバイ。ペンギンって飛べるの？前回も言ったけど確かこの辺にもいますよね。これってさ、帽子を当てれば何かとか言っちゃった。なんかパワームーンとかくれるんですかね。ちょっとよくわからないんですけど。そしたら待って、雪の国ね、実は前回でもうクリアはしているんですけど、ローカルコインとかパワームーンがあまりにも取れていないので、この辺もしっかり取って進んでいきましょう。50ぐらいだったらもしかしたら今回でいけるかもしんないよ。食らったね今。待って、この氷の音と、うわ、たっか、嘘でしょ、これいける？待って待って、マリオさん、走るだけでいけるんでしょうか？間に合うか？はい、こっち側まで来てまだあるんかい？待って、はい、急げ急げ急げ、はい、マリオさん、急いで、上に行って、オッケー、いけるよ、マリオさん、はい、ここパーッと降りて、これで最後でしょ？多分これで最後だと思います、オッケー。何だったんだ今のは。はい、そしたら一番最初のじゃんけんは何なんでしょうか。じゃんけんパーですね。雪道ダッシュで音符集めゲットしました。そしてさっき、ちょっと待てよ、 MK さんは見逃さなかったよ。ここになんかあるな。ここ、はい、帽子で撃とろう。隊長、こんなところにいたの？ものすごく寒かったので必死に隠れたら雪に埋まっていきました。でも中でパワームーンを見つけましたよ。どうぞ持って行ってください。ありがとうございます。ありがとうございますだけど大丈夫隊長？寒いキノピオ隊長ですよね。早く帰った方がいいですよ。なんて言ってる？この国は寒いですね。そうですよ、半袖だけど。キノピオ隊長半袖なんだ。そしたらこれはまだですよね。これ確か、お、クリア後だったと思いますけど、ネコピーチ発見した。なんか前回の都市の国全然見つからなかったから嬉しいね。はい、とりあえずネコピーチに、ハートをもらいましたけど、これはそういうこと。うわ、これもまたむずいぞ。待て、マリオさん、それは論外では。はい、こう来てこう来て、こういうとこ幅飛びでいける。オッケーいけるよマリオさん、オッケー。案外簡単っていうね。はい、チクタクアスレチック1クリアしました。そしたら待って、これさ、なんかプクプクとか一応キャプチャしとく？キャプチャだだだだ、マリオさん、早くキャプチャしないと。ほら、なんかこれプクプクじゃないといけない場所とかあるんでしょうか。とりあえず進んでいきましょう。おっと待てよ、ムーンチップだ。ムーンチップがあるのであれを取っていきたいんですけど、はい、こう聞いて、まずそいつか、そいつをキャプチャしたりなんだりしないとちょっときつい感じなんでしょうか。待てい、そしたらムーンチップ他には、おっと待て、これどこにあったっけ。なんかあったような記憶あるよ。え、あ、ムーンチップあった。まずはムーンチップ5枚集めましょうか。はい、そしたらマリオさん冷たいよ。はい、2つ目ゲットして、残り3つはどこにあるんでしょうか。なくない？え、残り3つもあるんですけど全然。あーと、ローカルコイン発見した。いや、ローカルコインはいいんですよ。今はムーンチップはどこにあるんですか。あ、上か、なんかこの氷の上とかちょっと怪しくない？どうやって行くんだ。あー、いけるっぽい。こう、あ、どどどどど、といといとい、オッケー。さらに上か？はい、さらに上に行って、え？もう一回、どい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 。もう一段階上？あれ？コインだけ？うっそ。ここまで登ってコインだけ？あー、待ってよ、あった。ムーンチップもあった。ムーンチップ広すぎないか？その前に、じゃあ、まずは、あの、木の実やっていきましょう。木の実、やるところがあったので、はい、ここ壊して、これでかくね。なんか前回持った木の実よりも若干でかめだと思うんですが、はい、そしたらこれは、なるほどね、一旦待て、一旦これを投げてここの竜巻を出しておく。そしたら、違うよマリオさん、はい、これを持ちながら上に行きましょう。といと、嘘でしょマリオさん。はい、ここジャンプして、頑張れ、マリオさん、はい、こう来て、嘘な、とギリギリ届かないのこれ、ということ？ギラー、届いた、オッケー。はい、そしたらここに投げて上に進んでいきましょう。完全にジャックと豆の木みたいになっているんですが、はい、雲の上にどんどん進んでいく。これもなんか怖いぞ。待て、ボーナスステージだとは思うんですけど、え？何？あ、登るのね。さらに登ればいいんですね。はい、そしたらなんだこれは、え？何？時間制限とかある？ないんだったらなんとかなると思いますけど、動くんだ。動くのは若干きついんですけど、どい、全部取りたいね。全部取りたい気持ちはあるけど、まあ、それに執着しているとミスるからね。はい、そしたらこれぐらいは取りたい。このでかいところはさすがに取りたい。MK さん、OK。はい、そしたら落ち着け。この BGM いいよね。はい、こう聞いて、待て、スーパーマリオワールドか。ワールドの、おーっと、おーと、マリオさん、嘘でしょ。マリオさん、まだいける。マリオさんならいける、嘘でしょ。もう一回やらしてください。え、何？もう一回木の実持ってくんの？マジか。持ってきます。
はい、到着しました。行きますよ。はい、ここくるくる回っていく。なんかスーパーマリオギャラクシーにもこういうのありましたよね。砂漠でくるくる回るさ、プロペラマリオみたいなのがあったと思うんですが、プロペラマリオって言うとあれか、ニューマリ Wii のあれになっちゃうんですけど、そしたらここぐーっと行って急降下、素晴らしい。スーパーマリオギャラクシーの実況、私ギャラクシー1もギャラクシー2もフルでやっているので、ぜひまだ見たことない方いたら概要欄の方からご覧ください。概要欄にいつもあれだよね、キノピオ隊長と、スーパーマリオギャラクシー2と間に合うの、これ間に合うの、マリオさん OK。 え、まだパワームーン1個もゲットしてないけど、え、1個もなくない、そんなことある。え、待って、絶対2個あるんだよこういうところって。待って、ほら2個あるんだよこういうところは。はい、そしたらマリオさんこっちにぐるぐる行って間に合うんでしょうか。 OK、いや、よかった。はい、くるくる上昇気流1枚ゲットしました。じゃんけんは見えません、グーか。はい、そしたらはい、ここもまたくるくる回って、いや、そう、こういうねボーナスステージは基本的に2個あるので、逃さないようにやっていきましょう。マリオさん、ここは若干急降下気味に、おっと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 、待てパワームーンを逃すのは非常に恥ずかしいんですけど、 OK、ここまで来て逃すのはさすがにないですよね。はい、そしたらヒップドロップで下に降りましょう。なんかこの雪の国の雲の上ってめちゃくちゃ寒そうですけどね。はい、そしたら残りムーンチップが3枚。今回で雪の国終わっちゃいそうなんだけど、終わっちゃいそうっていうか、今回雪の国で終わっちゃいそうなんだけど、できれば次の国に行きたいんだけど、絶対ここになんかあるよ。待って、これは、あいつか、ビューゴトップ、あいつを連れてこないといけないんですね。はい、その前にここのローカルコインも取っていく。37枚なんで残り13枚、案外いける、案外今回で全部取れる可能性もあるんですけど、ほら、あったよ。はい、ここ壊して中のローカルコイン取っていきましょう。何枚ある？あー、4枚か。残り9枚になりました。おっと、ウサギ、待て、ウサギ、こら、ウサギ、待って。すげえ、これ場所が不利なんですけど、ウサギ、ウサギさん、待て、場所がさ、ちょっと場所考えよう。おっとっとっと、OK、OK、素晴らしい。帽子当てれば若干ひるむんですね。 OK、 とりあえず、ウサギゲットしました。じゃんけんはグー。いいぞ、今回結構パワームーンは集まっているんですが、はい、そしたらそこのムーンチップも取っていきましょう。残り1枚。おっと、ジュゲムがいる。そういえばジュゲムやってなかったね。ジュゲムにキャプチャしていきましょう。寒くても釣りますよ、ほらヒゲ生えて可愛いよね。はい、そしたら待って、これか。はい、じゃあここY で釣り糸を垂らす。ん？ Y で釣り糸を垂らす。あ、なるほどね。で、これでひっついて、ひっついて、どうもりシステム？どういうシステムこれ？わかんないよ。とりあえずひっついたところであげるの？え？あげていいのこれ？あげるよ、じゃあ。え？あげていいんだ。なんだい。そしたらこいつ、来い。ここだ。あれ？どういうシステム？システムが理解できていないんですけど。オーケー、来た。どうすんのこれ？来るの？おー、来た。あ、そういうことね。やっぱりタイミングだ。タイミングえぐくね。うわ、あの絶対でっかいのだ。あのでっかいのがパワームーンか何かを持ってると見た。ほら、こいつだけちょっとでかいもん。行くよ。タイミング。おいで。うで、嘘でしょ。むずくね。待て、どうもりよりむずい。どうもりの方が簡単だぞ、これ。でかいの来た。はい、ここ糸を吊り下げてごめんなさいね。体に直接糸を刺してしまいましたが、ちょっと練習しよう。ここだ。むずくねえか。待て。こっちだよ。ちょっと、どこ行くの？パワームーンだと思うんだけどな、これが。来いよ。このキュッて来た時ね。オッケーオッケー。あ、倒し続けて釣り上げる。振ると早く釣り上げる。オッケー。おーっと、なんで空中でキープできたのか、いまいちわかりませんけど、とりあえず取れました。噛みすぎじゃないか。氷河でフィッシング、オッケー。なんか最近 MK さん噛みすぎ、大丈夫？若干の滑舌の補正をした方がいいと思いますが、頑張っていきましょう。他にはあれも絶対怪しいよ。あれ絶対なんかあるよ。待て。うわ、その下も怪しいけどね。まず、あ、そっか。結局、あいつね、あれ、あいつを連れてこないといけない。やばい。待って、マリちゃん。体力、早く、オッケー、危ね。そしたら結局、あいつをキャプチャーしないと話になんないんだ。オッケー、じゃあこっちに進んでいきましょう。そして、ムーンチップが1枚ないんですけど、どういうこと？ムーンチップどこにある？あれは？あれ違うな。ムーンチップ全然ラスト1枚見つかんない。え？いいや、とりあえずこいつキャプチャーしよう。はい、こう来て、どっと、痛いね。地味に体力1、あ、やばい、体力1ってことは、これでやられる可能性が、なきにしもあらず、危ないな。体力回復したいんですけど。どこ？あ、そこか。はい、じゃあここ帽子を投げて、お、帽子飛ばされた。
帽子返して、はい、ここ、こう来て、こう来て、待って、キャプチャーしていきましょう、ケイ。そしたら、さっきのあの場所かけ、うわ、これ、待って、もう一段階上じゃないといけない。嘘でしょ。今のビューゴーじゃ多分できないね。はい、じゃあ、ここ、うぐーっと上に登っていく。そしたら、こいつだ。こいつじゃないとできないんだ、高さ的に。そう、自分が今いる高さよりも高いところには行けないんで。そしたら、はい、ここ返してもらって、返してもらって、いけ、マリちゃん、オッケー。で、ここぐーっと行って、あれね。あれね、間に合う？高さ的に大丈夫なんでしょうか。とりあえずやるしかないんですが、はい、そしたらぐーっとまっすぐ進んで、あとパウダーボールの街の方でもローカルコインとか取り逃してる説があるんですよね。一旦戻ってみる？いや、今回で別に雪の国をコンプリートする必要もないんですけど、なんかここまで来たらちょっとやりたくないという MK さんの欲望があるんですけど、皆さん付き合ってもらえるでしょうか。やばいよ、待って、これさ、こいつ逃したら無理くさくないか。はい、こいつに行って、ここからジャンプしていくんだ。オッケー。で、あ、滝の国だ。はい、じゃあ滝の国に進んでいきましょう。久しぶりだな、この回が。いや、今までもあったのか、私が見つけてなかっただけだと思いますが。はい、そしたらなぜか防寒服で滝の国に向かっていく。めっちゃ暑いよ、あそこ。あの、湿度も高いし、滝でね。滝の近くに行くとすごいびちゃびちゃになるんですよね、このステージ。はい、そしたらなんとか到着しました。パワームーン発見。空に浮かぶ小島から、おー、なんか鬼ヤンマみたいなのもいますけど、ようこそ。ダイナホーをゲットしました。そしたら戻っていきましょう。もういいんだよね、いいんだよね。よし、戻るよ。いや、滝の国とかもはや若干懐かしいんですけど、待って、スタートボタン押すのが早すぎました。そう、こういうね、映像はスキップできるんで、まあまあまあ、一回見たらスキップしていきましょう。高いところだったら、待って、せめてムーンチップが欲しいんだけど。4枚まで集めて見つかりませんでしたなんてことあります？そこギリギリ行きますか。オッケー。え、ムーンチップどこ？全然ないんだけど、気配がないんだけど。こういう氷の中とか、そういう話？え、散りばめられすぎじゃない？あ、これやってない。これ行くよ。はい、ここかかしーたな、どう、めっちゃ遠いや。え、何？どうすんのそれ？え、あ、登んのか？オッケーオッケー、理解した。はい、そしたらここぐーっと登っていく。マリオさん急いで、マリオさん急いで、マリオさん急いで。はい、こう来て、こう、マリオさん急いで、マリオさん急いで、マリオさん急いで。はい、で、こう、嘘でしょ？逆、逆、マリちゃん逆。待って、せめて今回ムーンチップだけでもゲットしたいんですけど。ラストの1枚ムーンチップどこにあるんですか？教えて。そしたら待って、まずこれリベンジ戦。もう遅い、マリちゃん。もう遅い。若干遅いけど、まだ間に合うと信じて進んでいきましょう。マリちゃんなら間に合うはずだ、オッケー。雪の国でチクタクアスレチック2ゲットしましたけど、え、ムーンチップは全然ないよ。ここ確かなんかこれやってないわ。こう行って上、本当に？いや、違うじゃん。これスタート地点に戻る後ろにローカルコイン発見した。ここのローカルコインはいいんですけど、ムーンチップはラスト1枚と、あった。わかりづらすぎないか、それは。はい、こう来て、こう来て、こう聞いて、オッケー。これほんとはプクプクで行くのが筋なんでしょうけど、MK さんは行っちゃうもんね。はい、そしたらここヒップドロップで取って、うおっとっとっと、待って。ヒップドロップで取っていきましょう。素晴らしい。で、パワームーンはどこに出るんでしょうか。めちゃくちゃ遠かった。待って。マリちゃん、オッケー。めちゃくちゃあの、霜ができてますけど、とりあえず間に合いました。マリオさん若干寒かったと思いますけど、まあ、その防寒服があるからなんとかなるでしょう。防寒服もさすがに防水ではないと思いますけどね。はい、そしたらここ爆中からのムーンチップゲットまで行きましょう。おー、素晴らしい。そしたら待てよ、ローカルコインが残り何枚ですか。今28で15使ったから43。残り7枚、待て、もうちょっと探させて。ここまで来たら全部取りたいんだよ。で、あの、パウダーボールの街でまだ行ってないところがちょくちょくあるんで、そこに行って揃わなかったら諦めましょうか。こういう後ろ側とかもしっかり見ていきますよ。パワームーンしかないか。ローカルコインどこだ。うわ、絶対あるって、この辺に。上だ。こういう上行ってないね。待て、この後ろとかも怪しいですよ。ローカルコインはどこにあるかわかんないですからね。はい、そしたらここもガーッと登っていく。ローカルコインはないですか。いや、もうここまで来たら全部集めたい。これはどうやったら入れるの。この部屋に入れるなら、モフモフフードとスパイク付きブーツでしっかりと雪対策しないとね。来てるよ。おー、雪対策バッチリだね。わかってる。じゃあ中に入れてあげる。ありがとう。待って、これさ、中にローカルコインじゃないよね、多分ね。多分パワームーンだけだと思いますけど、これ可能性あるぞ。ローカルコイン探していきましょう。そしてこういうところはね、だいたいね、ムーンが2つあるんですよ。まずはムーンチップで集めるやつが、ありました。ムーンチップ5枚集めていきましょう。めっちゃ滑るわ。
思ってる倍滑った今。ほらめっちゃ滑る。待て。はい、そしたらめっちゃ滑るね。はい、ここ音と連続コイン何回 OK。 とりあえず脱出はできましたけど、待てこれ結構滑るね。あ、どい危ないね。こういうところで落ちるのが MK さんの良くなさなんですが、 OK、 危な、あんまり焦んなくていいよ。はい、じゃあここジャンプして、それはあ、のこちゃんで倒せばいいの。のこちゃんでこういった危ない、でのこちゃんで OK。 待て、危ないな。え、大丈夫、いける、 OK、 いけました。はい、そしたらムーンチップラスト1枚なんですけど、え、こういうダンジョンって2つあるのが鉄則じゃないの。上が怪しいかそんな気がする。待て、上だ、上、ここでしょ、これ。これなんかおらあるんだって、こういうところに。はい、で上に登って、なんだ、パワームーンだと思いますけどね。 OK、 よかった。氷の裏をすり抜けてゲットしました。ローカルコインはなさそうですね。じゃあここは出ていきましょう。待って、そっち側から出るのが正しい、本当にローカルコインない。はい、ここしゃがんで、なんかね、せっかく服装を揃えてきたからただもらえるやつだと思ったんですけど、今回は 2D だったみたいですね。冷たい部屋のムーンチップゲットしました。ないか上とかすごい気になるけどなさそうですね。ローカルコインは、今はムーンよりローカルコインが欲しい MK さんなんですが、とりあえず一周してみる。この辺は、ないぞ。これもさ、多分渡っていくのが正解なんだろうけど、こうやって行っちゃう本当はね、ほら、ここにさ、こうやって捕まっていくのが正解だと思いますよ。上になんかあるか、待て、上に、なんもないわ何もなかった。そしたらこっち側に行って、ローカルコインありませんかね。すごい探してるんですけど、 MK さんが。ない、こういうとこに。ありそうじゃない。ないわ、嘘でしょ。まあこの中にパワームーンはあったけど、残り7枚、じゃあ諦めようか。とりあえずだってこれで上は全部いったもんね。よーし、じゃあ今回はこれくらいにしておきましょうか。次回じゃあもう次の国に向かっていきましょうか。本当はローカルコイン欲しいんだけどね、あんまりここの国でグダグダしてもあれなんで、ローカルコインはまあ1周終わったらね、2周目で全部集めたいと思います。ということで今回の実況はここまでです。チャンネル登録がまだの方、ぜひぜひお願いします。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。